俺たちのジャパンへようこそ。フランスを象徴する高速列車 TGV は新幹線の永遠の公的種と言われています。 TGV のネットワークはもはやフランス国内にとどまりません。近隣国へも乗り入れ、欧州を代表する高速列車として発展を続けています。しかし、そんな鉄道大国フランスに住む人でさえ日本の新幹線には驚かされることが多いんだとか。今回は日本の鉄道技術についてフランスと比較しながら紹介します。フランスの TGV と日本の新幹線の因縁は1960年代まで遡ります。フランスで高速鉄道敷設の計画が始まったのが1960年代で、この計画策定のきっかけはやはり日本で新幹線の建設が始まったことだと言われています。しかしフランスの方は政府から着工の承認がなかなか下りず、1976年にようやく本格的な工事が始まりました。そして1981年、いよいよ TGV が開業。これは東北上越新幹線開業の前年だったこともあり、日本でも大いに注目されました。新幹線は1964年の開業以来、時速210キロで世界一の速さを誇っていたのですが、 TGV は当時の新幹線より時速50キロも速い最高営業速度260キロで登場しています。世界一速い列車の座を突然奪われたことは日本人に少なからずショックを与えました。実は TGV とはトレインやグランデビテッセの略で、これは最も速い列車を意味します。 TGV はその名前に恥じないデビューを飾ったというわけです。その後ドイツの ICE も含め日独仏のスピード争いが続いていきます。そしてフランスは2007年4月3日に時速 574.8km という在来線鉄道としては驚異的な世界最高速度の記録を達成。これを長年保持し続けています。この記録だけを見れば TGV の方が優れているように見えますが、日本に来てその鉄道技術に驚くフランス人も多いようです。例えばあるフランス人のライターは、他国の鉄道会社の経営者にとって東京の電車の世界は次元が違う、なぜ日本の鉄道会社はもっと積極的に海外の企業と提携し自社の技術を売り込まないのか、という記事を書いています。筆者が驚いたのは日本の電車の定時制です。新幹線はもちろんのこと、何気なく使う在来線でさえ時間を厳守しているのはフランスだけでなく EU でも見られない光景だとしています。その理由を探るために筆者は東京メトロを取材しました。そこでダイヤを5秒単位で作成していること、運転士は特別な訓練を受けており、メーターを見なくても速度がわかることに驚いています。もしフランス国有鉄道 SNCF の社員に5秒単位を求めたら、おそらくストライキが起こるのではないか、と両国の国民性の違いにも注目しました。実はフランスはストライキ大国といえるほど労働ストが多く、鉄道が止まるのもよくあることなんだとか。地震や台風、人身事故などがない限り、ほとんどの電車は時間通りに来る日本とは大違いです。さらに筆者は、EU では時間通りの定義は5分以下なので、5分遅れても定刻だと述べています。改めて日本の5秒単位がいかに厳しい基準なのかわかりますよね。また筆者は、日本の駅の自動改札機も絶賛しています。日本では、切符や IC カードを持った乗客が、スイスイと抜けていくのが当たり前です。1分間にだいたい60から80人が通っているそう。しかしパリの地下鉄は1分間に10人通れれば早い方なんだとか。鉄道技術というとつい車両本体の性能を比較してしまいますが、こういうところからも技術レベルの違いがわかると筆者は指摘しました。また少し古い記事ですが、2013年にもフランス人が日本に関する情報サイト乾杯において日本とフランスの鉄道について比較しています。 TGV の比較対象に選ばれたのはやはり新幹線です。
筆者は約552キロ離れた東京大阪間と、それとほぼ同じ距離のパリリヨン間、約530キロを比較しています。筆者が選んだのは月曜日の朝9時、割引などのない通常価格の座席です。筆者の乗ったのぞみ新幹線215号は朝9時に東京を出て、11時30分過ぎに新大阪に到着しました。発車と降車のホームの番号、途中停車駅の情報、その到着ホームの番号までも知ることができ、スムーズに乗降できたと述べています。一方、パリでは朝の8時58分に TGV6607号に乗り、リヨンに11時前に到着。乗車ホームの番号は出発時間の何分か前にならないと知ることができず、日本の新幹線に比べると乗車が複雑になる点を指摘しました。また、途中停車駅についてはネットを見ればわかるものの、そこには理論的にはとしか書かれていません。さらに、遅延の場合は乗車券上に書かれた時間ではなく、ネットに新たに更新すると書かれているようです。さらに、新幹線車内の快適さも筆者を驚かせました。乗客のマナーも良く、足を伸ばしてゆったりと座れたことから、新幹線の普通車両は、すでに TGV の一等車両に値すると高く評価しています。また筆者は、新幹線の駅の構内についても注目しました。基本的に綺麗で、よく手入れされており、破損しているものはなく、サービスが一時停止していたとしても、何時間かですぐに復旧できて便利だと紹介しています。障害者用の近代的な設備や十分な数のトイレ、エレベーターも揃っており、駅員も親切で快く対応してくれたと絶賛。しかもこれらは駅のみならず、日本の公共施設全般に共通しているとまで述べていました。日本人としては当たり前の光景でも、フランス人にとっては衝撃のようですね。スピード競争ではフランスの方が勝っているものの、それでも日本の技術には追いつけないと考える人は多いようです。他にも他国と日本の電車の違いをご存知の方は、ぜひコメントでシェアしてください。しかしなぜここまで日本の鉄道技術は注目されているのでしょうか。21世紀に入ってから高速鉄道の分野において急速な成長を見せているのは中国です。欧州や日本のメーカーから車両を輸入し、高速鉄道建設を本格的にスタートさせました。2011年、雲州市鉄道衝突脱線事故などの影響により、一時は勢いを失っていたものの、その路線拡大の勢いは凄まじく、2万キロを超える高速鉄道網を作り上げています。さらに営業時速としても、世界最速の時速350キロ運転を実現しました。それならば、中国を見習えという声があっても良さそうですが、やはりフランスをはじめ欧州が注目しているのは日本です。というのも近年、スピードよりも安全性や定時性が重視されるようになってきました。時速300キロ超えが安定してきた今、各国はそれほどスピードを上げることに積極的ではありません。イタリアの高速列車フレッチャロッサにおいて、時速360キロを目指す動きはあるものの、フランスやドイツなどには具体的な計画すらないのです。高速化計画のあるイタリアでは、最新型車両フレッチャロッサミで ETR400 型で速度向上試験を重ね、2016年2月にはイタリア国内最高速度記録の時速 393.8km を記録しています。かなりのハイスピードですが、時速 360km による営業許可を得るためには、試験走行で営業最高速度プラス 10% の安定した走行を見せなければなりません。つまり目標は396キロです。ところが走行試験は 393.8 キロを記録したところで終了してしまいました。これはなぜでしょうか。後日イタリア鉄道 FS の CEO マツォンチーニ氏は地元紙に対し、時速360キロ運転については最優先事項ではなく、当面は保留すると答えました。利用客が求めるものは、最高速度向上によるわずかな時間短縮より、ダイヤ通りに走る定時制であるため、との見解を示しています。定時制を重視するなら、
日本の高速鉄道が注目されるのも納得ですよね。先ほども紹介した通り、5秒単位で動く鉄道システムは日本独自のものです。過去にも日本の電車の時間厳守が世界から注目されたことがありました。それは2017年11月14日のことです。つくばエクスプレス TX の下り列車が南流山駅を定刻より約20秒早く発車したとして、 TX を運営する首都圏新都市鉄道が謝罪文を発表しました。また2018年5月11日には東海道本線 JR 琵琶湖線能登川駅で下り米原発の西明石行き新快速電車が7時12分0秒に発車するところ25秒早い7時11分35秒に発車していたとして、 JR 西日本が謝罪文を発表しています。海外の人々が驚いたのは言うまでもありません。海外の SNS ユーザーの間では、日本人の時間感覚はおかしい、うちの国ではどれだけ遅れても謝罪などない、そもそも時間通りに列車が来ないのだから早く出発するはずなどない、など様々なコメントが飛び交いました。ついには英国の BBC ニュースや米国のニューヨークタイムズが取り上げ、世界的な大ニュースになってしまったのです。この謝罪には日本人でさえ驚いたのではないでしょうか。しかし実はこの謝罪には訳があります。定時よりも早く出発する早発は実は遅延よりも許されない行為なんですよ。なぜなら早発は法令で明確に禁じられているからです。鉄道運輸規定第22条には、鉄道は時刻表に指示したる列車をその時刻前に出発せしむることを得ず、つまり早発してはならないとはっきり記されています。遅れる方が迷惑ではと思うかもしれませんが、列車が遅れる分には待っていればいつか来ますよね。時刻表を信じてやってきた人は待たされることはあっても乗り遅れることはありません。乗客との約束であるから、これを破ってはならないというのが大原則なのです。そうは言っても20秒程度の早発で乗れなかった乗客にはさすがに自業自得だという意見もあるかもしれませんね。しかしここで重要なのは20秒という時間ではありません。決められた時刻より早く列車を発車させたということは、ドアを閉めた車掌や列車を発車させた運転士が間違いに気づかなかったということです。特に TX はワンマン運転の列車なので、運転士がミスをしたらバックアップする人もいません。今回は20秒の早発で済んだものの、より大きな事故につながった可能性はあります。乗務員の安全意識を徹底するという観点からすれば、これは決して見逃せないトラブルの予兆です。たった20秒に対する謝罪は単に日本人が真面目だという話ではありません。鉄道会社の安全輸送への責任がそれだけ重いことを示しています。日本の精緻な鉄道システムとそれを運用する人々のプロ意識には本当に驚かされますね。これからも他国のお手本として安全かつ時間通りの運行を期待しています。新幹線はまさに質実剛健だよ。席を回転できるから常に進行方向に向いて座れるし、足元のスペースも広い。走行音もクワガタのパーティーくらい静かで、車掌は車両から離れるときにお辞儀までしてくれる。日本のすべてを真似しろと言っているわけじゃないけど、学ぶべき点は多い。私はドイツ出身の土木技師で、一度新幹線に乗ったことがある。建設と機械工学の面から要求される技術水準には今でも感心するよ。時速300キロ以上でコーヒーテーブルに置かれたコインが安定し、お茶をこぼさずに飲めるなんてね。すごいのは性能だけじゃない。日本の新幹線のように美しい鉄道が母国を走っていたら最高だと思わないか。東京から京都まで新幹線で行ったことがある。すべての停車駅で誤差は定刻の5秒以内だった。しかもそれらは何ら特別じゃない。いつも通りのことなんだ。
本当に日本は別の惑星のようだったよ。日本とフランスの高速鉄道の違いを調べていたところ、衝撃的な出来事を見つけました。あるライターが、フランスで TGV を利用したところ、ご婦人が複数の荷物を下ろしている途中に、駅員が出発の合図をしてドアを閉めてしまったのです。当然ですが、荷物は車内に取り残されたまま。ご婦人は目の前にいる駅員にドアを開くように訴えたものの、TGV は発車してしまったのです。定時運行は大切とはいえ、自分が同じ立場だったらとても困りますよね。同様のことが日本で起こったら、ドアを開けてくれたり、荷下ろしを手伝ってくれたりするのではないかと思うのですが、これは駅員に対してサービスを求めすぎなのでしょうか。ぜひ皆さんのご意見もお聞かせください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ、皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。また、よかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。